はい。では、2件目は、名古屋学芸大の鈴木先生と、東京芸術大学の渡辺先生による、報告、シンポジウム、電子音楽におけるアーカイブの方法論、コンサートアーカイブにおける実践的視点からの開催報告です。よろしくお願いいたします。はい。よろしくお願いいたします。今日は、鈴木先生と私で、昨年の11月に行われました電子音楽におけるアーカイブの方法論、コンサートアーカイブにおける実践的視点からという、シンポジウムですね、こちらの報告をいたします。では開催概要になります。このイベントは昨年が日本電子音楽協会の創立30周年でしたので、それも記念した授業ということで、日本電子音楽協会の主催で行われました。登壇者こちらですね、いずれも会員です。西岡達彦、岩崎誠、水野美香子、鈴木義久、渡辺愛、この5名で、投稿しました。はい、次です。なぜこういうことを開催したのかということなんですけれども、実は2年度前になります。日本電子音楽協会では、文化庁から、ご助金を得ましてですね、日本電子音楽協会コンサートのアーカイブ基盤整備事業というプロジェクトを行いました。このプロジェクトで、日本電子音楽協会が過去に行ったコンサートのシェア誌であるとか、パンフレットとか、映像音声の記憶、作品、それから作品の使用情報とか、聞き取り調査の口頭的要素ですね、そういったものを集約しまして、アーカイブの基盤ですね、活用まではいかなかったんですけれども、基盤を整理しました。で今時点で、37回のコンサート、作品数は、241作品あるんですけど、そのうちアップできているのが147作品になります。そして、作品の、データベースですね、このようにコンサート行われたわけなんですけれども、次に見ますのは、このようにエクセルにまとめてあるんですけど、コンサートに投資番号を、付けまして、第1回、第2回だったら1、2、3というような形で、メタデータとしてエクセルにまとめてあります。はい。そして、作品についてのアンケートなんですけれども、次ですね。これが、電子音楽独自の問題になるかと思うんですけれども、上映形態ですとか、上映要件、作品形態の調査というものが、必要になってきました。で、まずのは、パンフレットの音源が残っていたとしても、これは一体、ライブエレクトロニクスなのか、それとも、音源がただ流れているものなのか、どういうシステムでやっているのか、演奏者もいるのかいないのか、そういったことが、映像とかのゲストだと分からないみたいなことが、実際に起こってましたので、そういったことを聞き取り調査の形で、アンケートを取って、まとめたわけです。このように作品形態も、皆さんに答えていただいた形がこういうふうに列記されていますけれども、などがこのような形でまとめました。はい。で、こういうふうにまとめた結果ですね、発表年月日、いついつコンサートまで行われましたよとか、演奏者は誰ですよ、こういったことは明確にできたんですけれども、まずですね、その作品形態とか、機材は何を使ってたのか、ここに映っている機材は何なのか、それからテクニカルスライダーも、初期はあまりまとめていませんでしたので、それが残っていないとなると聞き回るしかないので、そういった調査もまだ途上という、状態になっています。ただこれをクリアしないとですね、やっぱり例えば再現を行いたいとかなった時に、再現ができないですとか、そもそもその電子音楽の再現とは何なのかっていう問題について考える上で、もう少し踏み込みたいなっていう、ところに、いうところでございます。
はい、ということで、私たちが今問題にしていることは、この、電子音響学ならではのアーカイブ方法っていうことを考えていかないといけないんじゃないかと、そういう、ことが、私たちと、まあ、共有した問題でございます。で、こちらの話に関してはですね、ちょうど2年前の授業を行った際に、水野先生が43回の研究会で、ご発表もされています。ペーパーも残っていますので、そちらをぜひお読みいただければと思います。はい、じゃあ、背景のところをこのぐらいにして、はい、じゃあ、今回のからは、鈴木が、説明します。鉄箱を2020年度の電子音楽協会のアーカイブがきっかけになって、わからないことがたくさん出てきたので、今年度、2022年度から、私と渡辺さんと水野先生と、あと鎌田先生という東京芸大の先生とで、その電子音響学のアーカイブをどうしたらいいのかという、実は研究を立ち上げています。で、その一環として、まあ、これから、そういうことを具体的に、どういうことを残していったらいいのかということを具体的に、考えていこう。ということで、今年度進めているんですけども、まずその、まあ、最初の段階として、シンポジウムを開きました。で、そのシンポジウムでは、つまり、1990年代、90年代の、電子音楽がこう、ぐっと一般的な、作曲家の方々も、取り組まれるようになって、その辺の、情報、作品の情報がわからない。そこで、西岡先生をお招きして、いろいろお聞きしたというのが、今回、応募するシンポジウムの内容になります。少しダイジェストでまとめましたので、ご覧ください。さて、今日のテーマ、電子音楽におけるアーカイブの方法論ですけれども、なぜ30周年でアーカイブなのかと思われる方もいらっしゃるかもしれません。今日は30年前をとてもよくご存知のお三方にお集まりいただいているわけですけれども、これからの、ね、未来に向けてということで、例えば過去の作品をじゃあ再演をしようということになった時に、じゃあどんな問題があるのか、今時点でこれからに向けて今私たちができることは何なのかと、そういった視点でですね、お話ができればと思っております。今回そのアーカイブプロジェクトの方の、私は、実際のその DAT とか Hi8 とかそういうものをデジタイズするというところを担当したんですが、今回 の、 そのシンポジウムを開くにあたって そこで起こった経験がかなり大きなものとなっております。というのはどういうことかと言いますと、一つこう世代が変わるとですね、例えばそのデータをデジタイズしても、これ冗談みたいな話なんですけど、誰の作品かわかんないんですよね。この方は誰だろうみたいなこととか、そのプログラムがあっても、そのタイトル、名前、あとデータの照合ができないっていうことが実際に起こりまして、で、聞いたらいいんですけど、それが聞けない状況まで時間が進んでしまうと、それこそこう、アーカイブとして残せないし、もうどうにもならないんじゃないかというところが、まずは、こういうことをちゃんと考えなきゃいけないなと思った、発端でした。今も皆さん、多分こう Mac 一台ポンと持ってきて、Max MSP なんかを中心にこう他の演奏を取り込んで何かやるという、それが主流だと思うんですけれども、この第1回というか、まあ、プレ演奏会であるエレムの頃はですね、そういうことはできませんでした。ワークステーションクラスのネキストというコンピューターがありまして、ご存知の方もいらっしゃると思うんですけど、それに、イルカムで作った専用ボードを差し込んで、やると。普通のパソコンでは全く無理で、1クラス上で、全セット揃えると多分600万円くらいかかったと思うんですけど、それで、リアルタイムに音を取り込んでデジタル化したものをこういじると、そういうことが可能でした。
我々はそんなものはもうはるかにも雲の上の存在でした。じゃあどうやってたかというと、当時気軽に扱えたのはミディです。ミディ信号は、まあ、非常にあの音声データに比べれば本当にもうデータでわずかですから、コンピューターで、いじることができて、例えば演奏音を取り込んで、それをミディデータに変えてシンセサイザーから音を出す、このシステムが割とあの多かったように思います。LMDAT のこの 1,2,3,4,5,6 なんですけれども、一番最後の松下先生の作品は、まあ、あの電子オルガンとコンピューター、パーカッション、まあ、これは普通 の楽器同士の演奏ですね。それから千里さんのやつはアンリの笛っていうのは、これ横笛が入ってるんですけれども、横笛と前もって作った電子音楽の共存みたいな形だったと思います。それから南広明先生の電子交響曲はもう完全にシーケンサーとシンセサイザーで作り込んだもの、リアルタイム性はありません。西岡先生の作品も、これはシンセサイザー 5台使ってリアルタイムな演奏という形態でしたね、確かに。そういう形態でした。寺井さんが、その初期のものにおいては、作曲家だけがそのプログラミングすることが難しくて、いろんな人の協力を得なければならないというふうなことを書いていましたけれども、松本さん そのプログラミングを担当したのは、Mac を使って、技術者の方が、作曲家がこうやりたいんだけどっていうものを、プログラミングして MIDI に直す。例えば、音の高さだけじゃなくてブーッというこう音量のコントロールをノートに置き換える。ふーってこうクレッシェンの音が来たらキャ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 ってこう音が出る。でそれ音が出ると今申し上げたのはあくまでシンセサイザーですね。シンセサイザーから音が出る、そういうスタイルです。で使ってる機材もあのいっぱいあるけど、一体どっから音が出てるのかとか、まあまあ、見ればどの作品ごとなんだろうなっていうのは分かるんですが、この作品では何が使われてるのかなとか結構分かんなくて、バッツですね。あのすみません、無責任な話ですけれども、あまり僕自身も覚えてないですけど、あの30年前の作品になると、あの特にあの楽譜で残ってるものっていうのは、あの、割とその楽譜さえ見ればほとんどのことが鮮明に思い出すんですけれども、こういう音楽のジャンルになると、一旦ちょっとなんていうんですか、まあ、感覚がこう飽きすぎてしまうとなかなかちょっと思い出さないところ、まあ、あのこれ今日見せていただいて、まあ、ある程度のことは思い出したんだけど、あの中川さんという方があのアナログテープレコーダーの横に座っていて僕がアシスタントしてくれてるんですけれども、彼の前にあるのはあのアナログシンセサイザーですよね、多分ね。うん、これですか。あ、そうですね、はいはい。でちょっと僕としてはちょっとアナログシンセをリアルタイムで使った覚えがちょっとないんだけれども、こっちが私の機材で、うん、これは向こう向いてるんで、うん、多分西岡先生の機材です。そうですよね。だけどこれは私だった。そうですね、はい、だから、そういうことも含めてあの、作曲者本人も、どこまでちょっと詳しいあの、なんていうんですか、もう話ができるかっていうことすらちょっとわからない。寺井さんとか大越さんなんかも、西村さんももちろんコンピューターを使ってたと思うんですけれども、で、あの横笛とかチューバとか取り込んでましたよね。だからそれをどのような処理をされてたのかはちょっとわからないですね。もはやそのオリジナルのソフトウェアで古いコンピューターを動かしてると絶対に今のコンピューターでは動かないですよね。動かないですね。ということは、このさっきの映像がなければ逆に聞くことももう一回やろうということになるのかな。本当にできない。だから多分あのパンフレットに何かその寺井さんとか書かれてますか、どういうことをやったっていう、機材何使ったかぐらいは書かれてますよね。あ、やっぱり C++ って書いてあるんで、自分で
多分ですかね。大越さんと寺井先生は多分自分でプログラミングは書かれてたのかな、うん、あ、これもそうですね、開発言語とコンピューターと、これ花岡君ですね、CP40。 これは MPUPC98 っていうのはインターフェース、2D のインターフェースコードをコンピューターの中に差し込むというものですね。で、これらが申請されています。ということで、やっぱり当時はみんな自分でプログラミングをして、変換をしてたということなんで、だからこの資料が出てきたからといって、じゃあ寺井さんの曲もう一回やろうよって言っても無理だめだね。この映像が全てです。これが先ほど申し上げた、やっぱりその持っていくものをいかにコンパクトにするかっていうことで、作った時とは若干違うけれども持っていくんだったらっていうので、その海外に物を持っていくっていうことで、まだまだそのちょっと大変なことがあったかなと。で、オーストリア、オーストリア国営放送 ORF とリンツはグループナオムクリン、それからハンガリーのブダペストのリスト音楽院という3カ所でやるということで、まあ、いわば名古屋メンバーが中心で行ったんですけれども、で南先生の南先生はですね、雲の糸の作品を、もう一回やるんだっておっしゃって、でそれをいろいろ作り直したとおっしゃってましたね、はい、その作り直してまだ動くかなって言ってゴワゴワ触ってみたら、なんと電源が入ったとか言って、電源が入ったので喜んでそれ作り直したって言って作ってこられました。やっぱりご自身で何回かに、バージョンアップ、リバイバルというかバージョンアップをやって、それでソプラノの方が一緒に歌ったりするんですけど、そのソプラノの方もいろんな方という何回かやられた作品の一つだと思います。で、はい、次、作品は全部再演というか初演のもの、初演はないのかった気がします。で、先ほどの話で、初演っていうのは結構ゴワゴワのことをなんか恐る恐る実験的にこういうシステムやってみたみたいなことを結構やっちゃうんですけども、やはりその海外に行くし準備、リハーサルも十分な時間はないだろうっていうことで、割と安全なものっていうことに何かそれぞれの方が落とし込んで、安全な形で、荷物も割と軽いっていう形でコンパクトにしていくっていう、その課題が大きくですね。まあ、だから鈴木先生がおっしゃったその何を残したらいいんでしょうねっていう、そこがやっぱりそのアーキビストとしての腕の見せ所で、絶対もうじゃあ10年後にもう一回絶対やりましょうねっていう気合で残すよりも、やはりこうせめてやっぱりこれは誰だとか、これは誰の作品でどういう機材を使ってどういうシステムでやってるから、なるほどこういうとこが出てるんだなと、そういうことがまあ一応わかる。これである意味で、あ、じゃあこういう機材あるね、あ、これも今あるじゃん、じゃあでかく残ってるの、歌の人が歌ってたその楽があるよって、じゃあできんじゃねみたいな、そういうくらいで何が何でも再現するぞっていうことでもないような気はするんですけどね。で、さっき西岡先生がおっしゃった音響空間なんていうのは、例えばホールだって全部違うわけで、どこのホールでどのピアノを使ってショパン弾くのかっていうことによっても厳密に言えば違うわけだし、もうピアノなんかショパンの人は全然違うわけじゃないですか。で、特にバッハの時代にはなかった三遊泳で平均率弾いちゃっているわけですから、でそれ弾いたらおかしいよってことではないわけじゃないですか。だからそういう解釈的なことも含めて、さっき水野先生もおっしゃったどんどん変わっていく、何がどう変わっていくかはちょっと分かんないところもあるし、だからその変わっていく中で、まあもうこれは今は絶対再現は無理だけども、こういうことをやってましたよっていう、ね、さっきの CP40 って何、あれ花歌こんなって言うんだよっていう、そういうことが、あ、そんな機材があったのかと、でこれ何するのって言ったら音声信号をミディに変えるんだよ、でこんなチャチンので変えられるんだっていう、だからそれは変逆にチャチクすることにして、最低限の例えばノート情報だけ取り出すとか、コンシューマーユースに
VP70 っていうかっこいいものが花歌君という名前に変わってしまったけれども、でもあの MIDI のノートデータはここから取り出せるんだっていう、そこにみんな食いつくわけです。もうそれしかないんで、だからそういう時代はありましたと。でも今多分それ誰もやらないと思うんですよ。わざわざ MIDI に変換することなくこんな感じできちゃうから。でもやっぱりでもこのシンセサイザーのこの音色いいねっていうんで MIDI に直して使う、それもありだと思うんですね。だからそういうことが手順っていうか、そこが分かるっていうのは、まあ、最低限必要なんでしょうねと思います。今の見ていただいた大事ですこの部分は、特にここに取り上げさせてもらった、興味深いお話の部分を取り上げたんですけども、で今回のシフト準備は別の方さんと取り上げて、実は、AM の数字を作ることを、電子協会の第1回のページで、電子協会が海外に行動を行った方法、3つの、コンサートを取り上げて、でいろいろその時の話を。で、そこで起こった、お話を聞く中で、いくつか考察をしましたので、そこら辺をここからお話しします。まず、N91 の場合は、記録映像が残っていて、記録映像から見るものは、編成とステージセッティングがわかるんですけども、読み取れないことっていうのがはっきりとお話の中で分かってきました。それが、まあ、使用機材の詳細な部分は、この使用機材がどういうふうに部分的な要素を構成しているか。この2つのことが分からないっていうのは、仕組みが、音楽がどういうふうにできているかっていう仕組みがまず分からない。その流れも分からない。で、どうやって生成されているのか分からない。そうなってくると、例えば生楽器と何か機材があってっていうその関係性も分からなければ、それがどういうふうに処理されているか分からない。そうなると、つまりは、まあ、電子音楽におけるその分類に関わってくるんじゃないかと分かりました。で、実際に、これはリアルタイムです。これはリアルタイムではありませんっていうのも、お話を聞かないと分からないというか、で、こういうことっていうのも、しっかり残さなきゃいけない、重要なことだなということが実際に。でそれを残ってない場合は、関わった方々が話を聞くしかないということは、やはり少し危険だなという、このまま行くと危険だなと。でその次に取り上げた、日本の現象の協会の第1回、92年に行われている。でここで、お話しされた先ほどですけど、いただいたところが、再演の話に少しなりました。で、寺井先生の作品の、開発言語はどうなっているみたいな話がありますが、そこを少し引っ張っていします。でこれは、第1回の定期演奏会の、会場で配布されたプログラムの中に、記載されているんですが、開発言語と使用機材が記載されています。で、持っているということはすごく安心感があるんですけど、実際じゃあどう使われていたかとかっていうところまでは、読み取ることが記録映像からも、まあ、この情報からもやっぱりわからない。で、再演になってくると、じゃあそれを実際にそう組み立ててみないとわかんないんですが、組み立てる、手がかりもなければ、やっぱりどうにも記録映像でしかの作品を鑑賞することができない。という危険性がある。でそういう場合は、やはり、内部の、コンピューターの内部の処理とか、プログラムですね。プログラムの、プログラムというか、コンピュータープログラム。プログラムの内部がどう処理されているかっていうのを、まあ、何らかの形で残してもらえると、ひょっとしたら、その先の時代に、新しくプログラムを作り直してできるかもしれないし、まあ、そういうことが、この音楽分野の主性でもあり、実は、心配のことみたいなことが、
本当に、92年の作品はもうできないよっていうところが現実的に分かったということですので、いろんなことをその作品の、そのことだけじゃなくて周辺の技術的なことっていうのもしっかりと通さなければいけないということがあります。で、最後に取り上げたのが、2004年に行われた海外の公演です。でそこで、少し、興味深かったのが、南先生の、語りと電子音による雲の糸という作品の、お話でした。この作品は1977年にアナログの電子音で制作されて、1988年にデジタルの演奏、電子音によって新たに制作されました。そして、で今回の1994年は電子音協会の定期演奏会でされた。で、2004年に、ヨーロッパ公演で、また再演されている。本当にこう一度出てました。で、そういった何回も再演されている、作品 で、この作品は、その改訂が何度かされている。先ほど水野先生の。ヨーロッパに持っていくために、改訂した。で、この改訂版っていうのは、実はその楽曲分析に非常に有効なあの資料ではないかなとは思いました。というのは、ヨーロッパに持っていくときにヨーロッパでできるようにする、どっかの会場でできるようにするとなると、必ず作品の一番大事な部分を残して改訂していくと思うので、その大事な部分というのはどこなんだろうと探る意味でも、こういった、改訂された音源をしっかり残す。でそうすることで、書かれていない、スコアに書かれていないようなこと、例えばスピーカーが何個必要というのは、本当に何個必要なのかということも分かってくるのかなとは思います。なので、その改訂されたというものを含めて、いろんなものを残すと、電子音響音楽を、今後、今後とかに、伝えるときに何か手がかりになることは。で今回のそのシンポジウム開いてみて、改めて分かったというのは、やはり機材とかアプリケーションとか制作環境が常に変わっていくという分野であって、それをとか当時と同じ状況、同じものを再現することは難しいかもしれない。ただ、その完全な再現ではなくて、どう楽曲が成り立っていたかということを、しっかりと、明確に残していくということが、今後につながることはした。で、我々にとっては、すごく当たり前なことなんですよ。テックライダーがあるとか、こうやってつないだ音が出るということは、非常に当たり前なことなんですけど、これが数年経ったときに、この機材を知らないとかなったときに、何をしてた機材なんだろうということがわからないと、あっという間に古くなってしまって伝えることができないということは改めて、はい、ということで、今後も、この研究を進めていって、どういうふうに残すのかが一番いいのかということをやっていきたいと思います。以上になります。ありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。ちょっと時間も時間ですので、何か一件だけ。やりませんかね。はい。では、時間ですので、鈴木先生と渡辺先生の発表をこれで終わります。どうもありがとうございました。ありがとうございました。